中央のハクです。今回は世界17カ国以上をバックパッカーに行って2年間オーストラリアにワーホリに行ってた来てもらう。ハロー、ハウェイガイズ、タクローです。皆さん暑いですがどう過ごしでしょうか。今日はよろしくお願いします。よろしくお願いします。ではタクロー君に質問してみたいと思います。海外に行こうと思ってたきっかけ。バックパッカーを始めようと思ったきっかけ、はい、僕大学在学中に留学に行ってる2つ上の姉がいたんですけど、その姉が帰国して留学先で仲良くなった友達の家に遊びに行くっていうことでヨーロッパに行くっていう話を聞いたんです。でそこで僕も行ってみたいって言って2人で行くことになったんですけど、まあ姉とは本当に行きの空港と帰りの空港ぐらいしか会わず、それまでの間はずっと一人で行動したんですけど、それが思いのほか結構スムーズにいろんなところを進めて、一人で結構行けんじゃんって、そう次やってみたいなと思ったんですけど、まあヨーロッパだったんで街は綺麗、まあ食べるものも美味しいものいっぱいあるし、なんかまあ日本とあんまり変わらない環境みたいな感じだったので、次行くんだったら東南アジアとかの発展途上国とかに行ってみたいなっていうのが一つ収穫でしたね。でそれから次は一人で東南アジアの数カ国を回りました。多分バックパッカーの人って皆さんすごい気になるところだと思うんですけど、まあ飛行機の取り方、安い飛行機の取り方、LCC ですね。あとそのゲストハウスだとかドミトリーとかに泊まる人が多いと思うんですけど、まあ、その辺私もちょっとゲストハウスとか泊まったこともないので、泊まれないでしょうね。泊まれないと思う。ちょっとなんか怖いっていうか怪しいっていうかないって、そこはちょっと拓郎君にコツを聞いてみたいと思います。はい、安い飛行機の取り方って多分使ってる人多いと思うんですけど、僕はスカイスキャンが航空ですね。まあ、これだと格安からすごい出てくるんで、まあアジアぐらいから5時間ぐらい飛行機乗ってればつくんで、そこまでね飛行機求めるものもないから、安くていいかな。まあ全然ね、アナ・ジャルじゃなくてもね、ちょっと狭いかなぐらいで、すぐ着くから、まあそこは我慢しましょう。我慢しましょう。まあバックパッカーって言ったらやっぱゲストハウス、ドミトリー、もうこれはもう一人部屋じゃなくて複数人の部屋に泊まって宿代を安く抑えようっていうやつだから、これは欠かせない。それにもしか飲んじゃうかもしれない。あ、したことない。あ、意外とないんだ。さすがにしたことない。まあこれ使ってるサイトでもう本当にみんな使ってるようなやつですよ。booking.com、 アゴマ、トリバコ、あ、そうだね、使う。まあ、あとは本当にインターネットで調べて、そう、安いとこ、バックパッカーの聖地とか、まあ、その国によってあるから、そういうところを選んでるね。まあ、本当に
初めて行った、まあ、バックパッカーとして初めて行ったのが、まあ、カンボジア、タイ。カンボジアはシェムリアップ、はいはいはい、アンコールワットがあるところ、うん、そこは今どうかわかんないけど、2、3個その時は日本人ゲストハウスがあったからそこに泊まりましたね。料金あんま覚えてないけど、多分1泊10ドルぐらいかな。安いね。そこは8人部屋とかだったかな。エアコンとかついてるの？ついてる部屋はちょっと高い。高い、基本ファン。あ、そうだよね。扇風機多いって聞く。まあ、でもまあ、うん、それが OK な人は OK です。ランキーの人がさ、ここいいって言うじゃん。しかあんま気にしたことないけど、やっぱりそういうところって水の水量がすごい弱かったり、あ、ね、水圧っていうのかな、お湯が出ない、水圧弱い、本当に電気をカットしてる時間帯がやっぱ昼間ってあるから、水がちょろちょろだったりとかするっていうところは、まあ、ゲストハウスの悪いところじゃないけど、我慢するところ。Wi-Fi 事情どうだろう。Wi-Fi はある。ちゃんとこうスピードも。OK。あ、そうなの。問題ないんだ。お酒うまいっすね。僕が好きな東南アジアの国で、カンボジアと。ちげーよー。サルー。あ、サルーも好きだよ。サルー好き。カンベイ。カゴね。いい話で。ああ、どうぞ。そう、最初に行ったカンボジアとタイ。まあまあ、メインここで。カンボジア、シェムリアップに泊まったってことは、ヤマトゲストハウスっていう、日本人、ヤマトゲストハウス。ヤマトゲストハウス。日本人ゲストハウスなんだけど、そこに泊まって、日本人が経営してるってこと？まあ、いや泊まれなのかわかんないけど、一応上には日本人のおばちゃんがいる。ああ、じゃあオーナーが日本人かどうかわからない。多分現地どうかわかんない、それは。ただおばちゃんがトップにいるような感じ。そのおばちゃんがすごい優しいのそこは。で、1回目だけじゃなくて何回か行った時、本当に毎年毎年行くと、そのおばちゃんはいるし、スタッフも変わらないんだよね、現地のスタッフが。一応おばちゃんが上にいて、現地のスタッフが働いてる。ある程度、じゃあ日本語も通じる感じ？向こうが覚えた日本語をすごい喋ってくる。だからこっちもなんか、あ、日本語を喋れるんだよね。じゃあ日本語と英語でなんとかなる。全然なる。カンボジア語は覚えなくていい。まあ、わかんないし。やっぱりなんか次の年も次行った時もここに戻ってきたいって思うようなゲストハウスだったし、実家のお母さんみたいな、なんだろう、そのおばちゃんは次来た時にいると安心感がすごい。ああ、だからそうだよね、実家だよね。でタイに関してはカオサンロードによくその時は泊まってたから、その中でもナット2っていうゲストハウスがあって、そこも良かったね、良かった、本当に良かった。まあ、本当にカオサンロードってバックパッカーの聖地って言われるぐらいだから、ゲストハウスもそこら中にあるし、
そうだね、いっぱいあるよね。観光客が多い。いや本当に街が何時までやってたぐらい本当に騒がしいから、眠らない街って感じがあるよね。本当に本当に六本木じゃないけどさ、そんな感じ。屋台がふわーって並んで、ビールのタワービール置いてるお店がいっぱいあるから、みんなそこで飲んでっていう、あとはもう本当に安い。そうだよね。そこは絶対東南アジア行くと欠かせない街だった。我流の極意っていうのを教えてもらったりとか、必ず持ってくるのが好きに、あれにはデタラメなんだ。 じゃあまた。